打順は1番に帰ります。バッター島田、今日は盗塁を1つ成功させています。ワンアウトランナーありません。ストレートが決まりました。スピードボールを持っています。ストレート、ストライク、ノーボールツーストライク。ボールになります。内へ低めに変化しました。送っています。フルカウントです。次が7球目。打った、ライト深いところ破っていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。島田、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー2塁となりました。さあ、そして打席には中野入っています。さあ、得点圏には追加点となるランナーを置いています。まあここで追加点、セカンドランナースタート、キャッチャー投球して、さあチャンスを広げていきます。ランナーを三塁に進めました。この足は本当素晴らしいですよね。